はい、橋本智之です。今日はブラジリアンジュースという競技に対して効果的なストレッチを、まあ、教えていきたいと思います。まあなんか柔らかい方がいいことっていうのがまあ割とあって、で例えばまあディフェンス、こうパスガードディフェンスの時に、まあ、足がこういう隙間に入ると、まあこういう感じで無理やり入れると、まあ足がこう潰れるみたいになって、まあ状況的にはかなり良くないんですけど、まあ全然入んないよりかは入った方が、まあここから一枚、こうフレームっていうか壁作って、まあ戻しに行くチャンスが生まれるんで、だからまあそういう時とかに、まあちょっと役立つことがあります。まあ、あんまりそれに頼りすぎるのは良くないんですけど、やっぱこう柔らかいからって言って、こう柔らかさに頼ってディフェンスする人は、やっぱちゃんとパス上手い人のパスはなかなか防げないですね。だからまあ柔らかさに頼らずに、しっかりその、なんだろう、こう足が潰れた状態で入るんじゃなくて、しっかり足が強い状態で足入れて、フレームを作るっていうのが、まあまず大事で、まあそこをやっぱおろそかにすると良くないんですけど、まあ、柔らかいに、まあ、越したことはないっていうことで。で、まあ、あと、まあ、僕は結構柔らかいって言われる方で。まあ、でも、まあ、僕、うん、まあ、子供の時とか、ストレッチとかしてたんですけど、まあ、でも、その、初めてやった時から柔らかかったんですよ。なんか、ストレッチの時間だけ、謎に褒められてんな、みたいな。なんか、柔らかいねーとか言われて。まあ、それがでも、別に何の役にも立たないから、なんか、別に、柔らかいから怪我しないとか言うっすけど、全然普通に怪我してたし、なんか全然何の役に立つんだろうって思ってたけど、まあ柔術ではちょっと役に立ったかなって、まあ思ってます。まあなんで、まあこのストレッチをやったから柔らかくなるっていう保証は正直全くないっていうか、まあ僕が、まあいいかなって思うだけで、まあ、僕は結構そもそも柔らかかったんで、うん、まあ保証はないんですけど、まあ、ちょっとやってみて、まあ、効果があればって教えてください。で、まあ、こういう、なんすかね、こう、足を、膝開いて、こう、足を回すときの、こういう柔らかさとかって結構使うんですよ。なんかこう、なんだろうな、こう、股関節が開くっていうか、逆にこういうのって硬いんですよ、僕と。まあ、硬くはないけど、まあ、そんなすごい柔らかいなって感じでもないです。こう、足を伸ばして、こういう、体勢みたいなのはなんなくて、こう膝開いた状態で、なんだろうな、足を入れるっていう動きは使うんですよね。あと、ま、こう膝開いた状態で、こう丸くなるとかっていうのは、まあ、例えばその、よく言うベリンボロとか、柔らかくないとできないとか言う人いるんですけど、まあ、確かにその時に、ま、ちょっとこういう動作使うんで、まあ、やらなくても、まあ、やりようによっては全然できるんですけど、まあ、ちょっとやりづらいっていうのは、まあ、確かにあると思います。まあ、なんでこの、なんすかね、この腰回りのストレッチになるんすかね。で、まあ、まずは、まあ、こういうやつ、まあ、よくあるやつですけど、こう、自分の足首を、この、膝の上に置いて、こう、まあ、僕とか柔らかいから、全然これぐらいだと、ま、全く伸びてる感が全くないんで、結構こう詰めていく、距離詰めて、距離詰めて、もう、胸と、ま、これぐらいになると、結構伸びてる感あります、僕は。ま、なかなか、ここまでペタってくっつく人とか多分、ま、いると思うんですけど、ま、全然つかないよっていう人もいると思いますね。ま、これはちょっとま、徐々にこう、こう、腰突き出したり、丸くなったりとか、ま、ちょっとテンション、この辺にテンションがかかるように、こうですね。で、まあこれ左右やっていくと。こっちの方がちょっと硬いの。こうですね。足首、この先端にかけた方がより、まあテンションかけやすいですね。コツとしては。こうですね。で、まあもう一つは、こういうやつ。自分の足首にフックして、伸ばし、まあこれもまあ、まあ、より横に来るから、まあ、ちょっと、テンションかかってる位置が、まあ、変わってる感があります。まあ、似たような感じな。まあ、もうちょい、なんか、この、バックに来てるっていうか、まあ、これ、左右。こういう、だから、まあ、こういう、
こういう開脚してこう前屈とかは、あんま僕肩柔らかくないし、なんかこれはあんま使うイメージないんで、うん、まあそういうのはいいかなと。こうやっぱ膝曲げた状態で、で、まあこれですね。これはよくする。で、まあ今はしないですけど。で、あとは、こう、これ。足を頭の裏にかけるみたいな。これができると、軽くできると、やっぱこういう足回しでもほぼ自分の頭を触りながら回せるんで。したらまあ足は入りやすくなって、まあ結構うざいガードができるようになると思います。こう。最近やってないからちょっと硬いっすね。なんか子供の頃に CM で見たんですよ。なんかここ子供がタイヤのこう遊具みたいなのあるじゃないですか。タイヤの遊具の中に乗って、今のポーズしたまま乗ってて、何の CM か全く意味わかんないですけど、なんか勉強系の CM だとしてもまあ意味わかんないですよね。その女の子っすね。女の子が、小さい女の子がタイヤの中でこのポーズ両足かけてしてて、でなんかあれこんなんできんのかなと思ってやってみたら、あ普通にできたみたいな感じで編み出した、まあ編み出してっていうか、まあそれ見てやっただけなんですけど、まあこれもまあできたら相当柔らかいまあ感じです。はい、まあでもまあ最初に言ったように僕これを地道になんすかね、続けたから、柔らかくなったってわけじゃなくて、まあでも柔らかかったから、まあ、どうせだったら柔らかいまま痛いなと思って、学生の頃とかちょっと大きくなってからも、まあちょっとストレッチ続けたりしてたから、まあ今も柔らかいままいるのかもしれないし、まあそれをやってることによって、まあ硬い状態から、まあ、柔らかく、まあ、徐々になっていけるかもしれないし、まあ、それはちょっと硬い人がやって取り組んでみてもらわないとわからないんで、まあ、これを見てる硬い人は、まあ、ちょっとやってみて、まあ、なんか、経過はすぐになんないと思うんで、ちょっとずつだと思うんで、まあ、1ヶ月ぐらい続けて、毎日やって、その経過、まあ、なんかあれば、まあ、全然変わんないよっていうのでもいいし、まあ、変わったら、教えてもらえたらいいと思います。バイブー。